ちは、菜の葉です。今日は鍋を楽しむ様子をイギリスからお届けしていきたいと思います。冬になると鍋が食べたくなりますね。イギリスで日本の調味料や食材を調達する方法についてもお話ししていきます。よかったら最後まで見ていってください。まずは野菜を準備していきます。人参は日本のものより細くて小さいものが何個も袋詰めされているものをスーパーで買っています。細ネギも日本のものとは少し違いますが、普通にスーパーで買えます。うどんの薬味とかに使えそうなネギです。少しだけ余っていたので入れようと思って切りました。しめじは日本や中国、韓国などの東アジアの食品を扱っている中華系スーパーで買いました。私はイギリスのオックスフォードという地域に住んでいるのですが、オックスフォードの中心部には何店舗か中華系スーパーがあります。白菜はイギリスのスーパーで買いました。日本のものよりも小ぶりで、2人分の鍋であれば1玉使い切りでちょうどいいくらいです。もやしは中華系スーパーで買いました。イギリスのスーパーにも置いてあるのですが、色が茶色くて買う気になれませんでした。豆腐は中華系スーパーでもイギリスのスーパーでも買えます。日本で食べていた豆腐よりも美味しいのですが、かなり高いです。続いて鍋のスープを作っていきます。中華系スーパーに行ったらチゲ鍋の素が売っていました。でも高いし、家にある調味料で作れるので買えませんでした。ガーリックペーストを切らしているのでニンニクをすりおろします。日本で売っているニンニクチューブはイギリスのスーパーで買えるガーリックペーストでいつも代用しています。ニンニクはイギリスのスーパーで買いました。日本のものよりもあっさりしている印象で口の中が臭くなりません。中華系スーパーにもニンニクが置いてあって、そっちは日本のものに近いんじゃないかなって思っています。今回使う調味料のうちごま油とコチュジャンはイギリスのスーパーで買いました。このタイミングで入れるのを忘れてしまいましたが、唐辛子もイギリスのスーパーで買えます。カイエンペッパーというものが日本に馴染みのある唐辛子だそうです。うどんを食べるときに一味の代わりに使ったりもしています。料理酒と味噌は中華系スーパーで買っています。お鍋の準備をしている間に日本の食材を調達する方法についてもう少しだけ詳細にお話ししていこうと思います。私たちが日本の食材を調達するときには、先ほどお話ししたようにオックスフォードの中心部にある中華系スーパーに行くことが多いです。基本的な調味料は揃っていて、イギリスのスーパーで入手できない野菜もあります。例えばしめじ、えのきなどのキノコ類や大根、ニラ、山芋、チンゲン菜などはイギリスのスーパーで売っているのを見たことがありません。他に冷凍ではありますが、イギリスのスーパーで入手することができない薄切り肉や納豆も売っています。お米はイギリスのスーパーで買うことができますが、中華系スーパーの方が種類豊富です。中華系スーパーの他にはネットショッピングでも日本の食品を調達することができます。イギリスに来て最初の頃は中華系スーパーの存在は知らなかったので、調味料を Amazon で買っていました。早いと翌日に届くし、中華系スーパーで買うのと同じくらいの金額で買えたと思います。ただ、鶏ガラスープの素を買った時はイギリスに在庫がないのか1ヶ月ほどかけて日本から届きました。時間もお金もかかってしまいました。Amazon の他にもロンドンにある日本食材を扱っているお店のネットショッピングもあります。使ったことはありませんが、品揃えは良かったと思います。お鍋が出来上がるのを待ちながらミオで乾杯します。美味しい。あれでもこんな味だったっけ？なんか甘い、非常に。なんかめちゃくちゃ甘い。すぐ終わっちゃう。
と10本ぐらい買ってきたんだ。ミオはイギリスのセインズベリーズというスーパーで売っていたので買ってみました。ミオが買えることは前から知っていて、飲む日をずっと楽しみに待っていました。私は日本酒が好きなので、日本でミオを飲んだことがあります。でも日本で飲んでいたミオとは違う感じがしました。それはイギリスでの生活に慣れてきて味覚が変わりつつあるからかもしれません。日本料理屋さんでも日本酒を置いていることがあるので、また機会があれば日本酒を飲んでみようと思います。ミオを飲んで一休みしている間に鍋が完成しました。今シーズン初の鍋です。美味しそうに出来上がりました。いただきます。あ、キムチ入れるの忘れた。入れなよ。今から入れよっか。入れよう。大事、キムチ大事。このキムチは缶詰に入っているタイプのものでした。イギリスに売られているキムチはおそらく韓国産のものばかりで、辛さよりも酸っぱさが強い感じがします。豆腐がやっぱ美味しいね。キムチ入れてよ。ちょっと味変わった？味変わった。確かに味変わった。美味しい。温まるね。今回の鍋に使った食材にかかった費用を計算してみると 9.88 ポンド、日本円で1550円くらいでした。冷蔵庫に残っていた人参とネギは計算対象外としています。日本で鍋をしていた時にどのくらいかかっていたかちゃんと把握できていませんが、思っていたよりは安く食べれたと思います。イギリスに来てから食べたくても食べていなかった食材を中華系スーパーで入手して鍋をすることができてとても楽しかったです。美味しい。美味しい。中華系スーパーで売っている生鮮食品はお高いのではないかなと思って、イギリスのスーパーで入手できない食材は我慢していました。でも今回初めて買ってみて思っていたよりも高くはなかったので、今後も利用していこうかなと思います。翌日のお昼ご飯に鍋の残りスープでライスヌードルを食べました。ライスヌードルはうどんよりも柔らかくて軽い感じがします。質感はツルツルとしていて食べやすいです。この動画は以上となります。最後までご覧いただきありがとうございます。このチャンネルでは私目線で夫婦2人のイギリス暮らしをお届けしていきたいと思っています。よければ高評価とチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次の動画でお会いしましょう。なのはでした。